こんにちは、医学長入門チャンネルです。今回は USMLE 品質のカンピロバクタージェジュニ腸炎について、見ていきたいと思います。原因はカンピロバクタージェジュニです。感染源は加熱不十分な鶏肉が、代表的です。症状は発熱と血清下痢、そして強い腹痛です。時に虫垂炎と間違えられることもあります。合併症としてギランバレー症候群や反応性関節炎が有名です。診断は培養によって行い、グラム染色ではカーブした肝筋が見られます。治療は多くが自然警戒しますが、重症例ではアジスロマイシンが用いられます。USMLE では鶏肉、血清下痢、ギランバレー症候群の組み合わせを見たら、カンピロバクター腸炎を即答できるようにしておきましょう。